車に乗るは頭の足磨きかけたこの体そうなる値打ちがあるはずよ勇気心臓を描け逃げ出さないパートネラうち神がくれたこの美貌無駄にしては罪になる世界一の男だけこの手に触れても構わない、裏裏でどうぞこの世は私のためにある女一人とるためにいくさしてもいいんじゃないそれで夢が叶えるならお安いものだと思うでしょ勇気心臓を願って贅沢をどれもこれも身にまとい飾り立てた高級で出しつく男を見ていたい